はい、大阪府豊中市にある坂本整体院です。本日はストレッチの正しいやり方とやった方がいい効率のいい時間についてお話しさせてもらいます。変形性膝関節症、変形性股関節症、半月板損傷の人とかでどんなストレッチがいいですか、どうやったら伸びますかとか聞かれることがあるんですけれども、そういう人たちのストレッチの方法を見ていても、そのストレッチのフォーム云々よりそれ以前の基本的なやり方であったりとか時間が間違っていることが非常に多いです。多いから効果があまり出ないということがあります。なのでこういった人たち、まずフォーム云々よりその基本の部分を見直さないといけないです。なので今日のこのお話につながっていくんですけれども、まずはストレッチの時間ですね。時間的なもの、どれぐらいやりますか。5秒とか10秒ぐらいでやめたりとか、むっちゃ1分2分とかむっちゃ長くやったりしてませんか。基本的にストレッチは15秒から30秒以内が1セットでやるのがいいです。で、だいたい余裕があればそれを1日3セットぐらい同じ箇所でやってあげてほしいですね。で、なぜこうなのかっていうと、いきなり筋肉って、こうグーってやって伸びてこうやって縮むんですけど、これって脳が自動でやってるわけですよね。筋肉を伸ばしたり縮めたり、脳のこの指令で信号からの神経伝達ですね。で、これを常に脳はこうやって普通にしてるときも適切な長さを維持しようとして常に信号を送ってるわけですよ。いきなり立ってるときにグッて前に引っ張られたらどうでしょう。どうします。多分倒れないようにしようと思ってグッて力入れて後ろにグッて体重引いて耐えようとします。これもほとんどの人がこうしますっていうより、全員でしょうけど、それってでも意識してやらないですよね。あ、引っ張られたから後ろに力入れて、よし後ろに体重入れて倒れないようにしようなんて考えないじゃないですか。自動で筋肉がグッて縮まって後ろにグッて引こうってする動きが発生するわけですよ。で、この状態が正常って思っている脳が認識している状態から、いきなりじゃあこれちょっと腕ですけどグッて伸ばそうとすると、脳はうわ引っ張られるってなるわけですよ。筋肉が引っ張られた。で、筋肉って引っ張られすぎると肉離れ、筋肉ってちぎれるんですよね。だからいきなりこの状態からで引っ張られると、脳はうわちぎられる、ちぎれたらまずいと思うとやっぱり縮めようとする力が働きます。なので最初ストレッチをやり始めっていうのは、これは健康とか不健康関係ないです。絶対に脳が縮めようとする力が働きますから、最初は伸びないです。だから最初の10秒ぐらいはそのロックを外してあげる時間だと思ってください。それが外れてから脳が、あ、大丈夫なんやなって認識してから筋肉っていうのはグーって伸び始めてきます。で、伸び出してくるのが15秒ぐらい。だいたい10秒から15秒の間。だから最低15秒はやらないと意味がないです。で、そこからグーってやっていって30秒ぐらいで、だいたいその人のマックスですね。伸びきる限界ぐらいまでいきます。で、結構ストレッチのデータとか取ったら、ここから30秒以上からはやってもそんなに変化がないっていうデータがあるので、基本的には30秒までで結構です、1回。で、余裕がある人は3セットぐらいは絶対やるようにしてあげてください。ちょっと1セットだと効果が遅すぎるので、でもやらないよりやった方がいいので1セットでもいいですから、毎日できないという人は毎日やるようにしてください。で、ストレッチの時もう一つなんですけれども、これよくむちゃくちゃみんなやるんですけど、こうやってハンドをつけてやる人、これも心当たりある人めっちゃ多いと思うんですよ。僕のところでもむっちゃやるんですよね、みんな。これダメなんですよ。ハンドをつけるとストップ&ゴーを繰り返していることになるんですよね。車のエンジンとか最初走り始めとか鳴らすときにゆっくり走っていって徐々に徐々にスピードを上げていくじゃないですか。ストレッチもこう徐々に伸ばしていってグーって最大まで持っていく。その時にアクセルガン踏んで、その瞬間ブレーキ踏んで、アクセル踏んでブレーキ踏んででエンジン鳴らすってしないじゃないですか。これ速攻壊れますよね、逆に。だからこんなことしてるとそれと同じようなことやってるんで、これも自分で体壊しにいってるに近いです。だからこれは絶対やめるっていうことがもう一つと、もう一つなんですけど、これも多いんですけど、呼吸止める人、荷物持つときに呼吸、息吐いたままちょっと重たいもの持つときに持ちます。持たないですよね。力が入らないからなんですよ。力入れたいときって息止めるんですよ、人って。で、息止めて力入れるってどういう状態かというと、力入れるときって筋肉縮まるんですよね。グッとちょっと伸びきった状態だと力が出ないんで、そのためにグッて呼吸止めるんですね。息止めてグッて持ち上げる。これを一回息吐いた状態で持ってみてください。力入らないですから。でもこれストレッチの時逆効果になります。呼吸止めると筋肉縮まるんですよ。縮めて伸ばしにいくってやってること逆になるんですよね。逆のことをしない。伸ばす時はできるだけ息を吐いてあげる。
の方が伸び率が良くなります。ここまで意識できなかったら、とりあえず呼吸は止めないぐらいの意識でもいいです。余裕があれば伸ばすときに息を吐いていくというふうにやってあげてください。これは痛い人とかでもそうなんですけど、例えばちょっと肩でやりますけど、上げるとき、いてとかなる人は、上げるときにも絶対ちょっと息止めて、こんな上げ方していてとか言います。でもこういう人でも息を吐きながら、ふって力抜いて上げてあげると、さっきより上がるとか、これ膝でも股関節でもそうですけど、さっきより動くとかっていう人が結構います。これもちょっと試してみてください。でもそれで変わるっていうことは、もうほぼ原因筋肉なんで、筋肉の硬さっていうことですね。でもストレッチするときは絶対に呼吸を止めないっていうことをやってあげてください。で、ストレッチなんですけど、時間ですね。時間は、お風呂上がりが まず一番いいです。筋肉は温めた状態が一番伸びやすいので、その時にすぐやってあげると一番伸びが良くなります。まあ、基本的にこれが一番いいですね。で、一番良くないのが、その冷えた後に直接いきなりやるとか、あと朝起きた時とかってやっぱり朝起きて伸びして硬いじゃないですか。あの時に逆に伸ばした方が気持ちいいからやりたくなると思うんですけど、いきなり伸ばしに行くと一番縮まってる状態から一気にマックスまで持っていこうとするんで、このオンオフの差が激しすぎて筋肉が逆に傷ついたりします。だから体が冷え切ってる時とか、朝全然動いてない動き始めとかにいきなりやるのは良くないです。ちょっと置いてからやるようにしましょう。一番ベストはお風呂上がりです。ただそこまでしっかり時間守ってやれないっていう人は、どっかのタイミングでもいいですから、この2つだけ、朝起き始めとかむちゃくちゃ冷え切ってる時とか、そういうところだけは除いてあげて、その他の時間でやってあげるようにしてあげてください。やらないよりやった方が絶対効果が高いですっていうのと、あ、そうそう、それにつながるんですけども、ストレッチは一気に1日に例えば30分やって1週間やらないとかよりも、1日でも 2,3 分でもいいから毎日コツコツの方が絶対効果が出ます。だから絶対にコツコツ毎日やるようにしてください。で、右と左で右側だけが痛い、左側だけが痛いっていう人も結構いると思うんですけど、これ両方やった方がいいんですか、片方だけやった方がいいんですかって聞く人もいますけれども、まずは痛い方だけをやるようにしましょう。余裕があれば両方やった方がいいのは間違いないんですけど、両方やらないといけないと思って面倒くさくてやらない日ができるぐらいなら、片方だけでもいいですから毎日やりましょうっていうことですね。ここは、まあ、体的に言えば両方やった方がいいです。ただそれでやめるぐらいなら片方の方が全然いいです。まずやるときは絶対痛い方からやってあげるようにしましょう。これだけは絶対守ってください。これ両方をやって面倒くさくなって全部やめるっていう人結構いるんで、そこはやらないようにしてください。あとで、ストレッチはやればやり慣れていって上手くなっていきます。これ運動でも何でもそうなんですけれども、最初は伸びてる感とか伸ばし方が下手くそなので、こうやってるつもりでも意外と伸びてなかったりします。間違ってたりしてね。でもこれもやり慣れていくと、伸ばし方、伸ばすコツっていうのが自分で分かってきます。これは人にいくら話を聞いても、実際自分でやる動きですから、自分でやり慣れていかないと仕方がないんですよ。そのためにも毎日やってあげてください。こういうようなことやってたら、これをすること自体が上手くなっていきます、ストレッチを。だから同じストレッチを外から見て同じようにやってるように見えても、伸ばし率、そこにストレッチの1回に対する効果っていうのが変わってきます。だからどんどん毎日継続する方がストレッチというのは効果が上がっていきます。それも合わせて、もちろん毎日やるっていうその積み重ねで良くなっていくっていうのもあるんですけど、こっちの効果もある。だから毎日やらないといけないっていうことを覚えておいてください。で、これはちょっと余談になるんですけれども、最後ですね、スポーツ前とかにストレッチする人いるんですけど、筋肉ってスポーツって縮めてパワー発揮して何かやるんですよね。で、ストレッチって逆、伸ばしに行く動きなんですよ。で、これから縮める動きをしてスポーツする人が先に伸ばす動きをして筋肉伸ばしちゃうと力が出ないんですよ、実は。だからスポーツのパフォーマンスって落ちちゃいます。なのでスポーツ前にストレッチをするのではなくて、ストレッチはスポーツ終わった後のクールダウンでやるようにしてください。じゃあスポーツ前ってどんな動きすればいいのかっていうと、今からやるスポーツの動きをかなり弱くしてやるっていうことです。ゴルフであればこういうスイングですよね。じゃあこれを全力でやるんだとしたら、ゴルフやる前にこれを3分の力とか5分の力で軽く振ってあげる、こういうのを5分やってあげたりとか、テニスであったらこういうような動きですよねっていうのをやってあげる。野球選手、プロ野球選手とかでこれから投げるって時に投球練習とかしてますよね。ああやってあの時にいきなり肩作りに行くのにいきなりストレッチしてる人とかいないですよね。
絶対それの動きを軽くやって、そこで筋肉を温める。サッカーとかでもそうですよね。もも上げとかしたり、軽く走ったりして、それからやる動きを軽くやってアップしていく。スポーツ前はそういうふうに、その今からやる動きを軽くやってアップさせていく、5分ぐらいで。っていうふうにして筋肉を温めていってからスポーツをやる。で、最後に終わった後にクールダウンのストレッチっていうのを入れていくようにしてください。まあ、変形してる人はスポーツとかさすがにしながら、ここら辺はちょっと関係ないかもしれないですけれども、まあ、最初の方にお話したことはしっかり守ってやるようにしてください。では、チャンネル登録もよろしくお願いします。